直々に案内してくれるそうですので、やった。はい、お家に泊めてくれるそうです。ちょっと臭いですけどね。ドア長けどね、寒いですけどね、ちょっとね。これからの季節はぴったりですので、ぜひ佐賀の方に遊びに来てください。ガタちゃんでした。ありがとうございました。